こちらの動画は15カ国語の翻訳字幕が使えます。はい、どうも皆さん、こんにちは、ひでチャンネルです。今回は、圧倒的に模写が上手くなる2つのコツということで動画をお届けしていきたいと思います。前回、圧倒的に模写が上手くなる2つのコツとはという動画を出させていただきましたが、そちらの動画にこんなコメントをいただきました。ヒデさんは模写をする際に表面的なディテールを見るんじゃなくて、本質的に絵を見ないと上手くならないとおっしゃられていたと思うのですが、この動画のような模写の仕方は本質を見失っているのではないかと思います。空きスペースに合わせて線を引くよりも、人体だと自然な方に線を引くべきなんじゃないでしょうか。これだと模写が上手くなるだけな気がするのですが。確かに絵の本質的な部分をしっかり見て自分で考えながら描くということは模写をする際に非常に重要になってくると思いますが、ただ前回の動画で紹介させていただいた模写のやり方に関して言いますと、実は模写がうまくできない初心者の人ほどこっちのやり方の方が絵の上達には効果的なんですよね。模写が上手くなる2つのコツについては前回の動画のリンクを概要欄に入れておきましたのでそちらから確認していただければと思うんですけど、今回は前回の動画でお伝えできなかった模写がうまくできない人が模写をする際に僕がこのやり方をお勧めする理由について深掘りしてお話ししていきたいと思います。この動画を見ていただくことで、そもそも模写がうまくできない人にとってなぜこれが効果的な練習方法なのか、その理由が分かっていただけると思いますので、初心者だけど絵がうまく描けるようになりたいと思っている方、模写をやってもうまく描けずに悩んでいる方はぜひ最後までご覧ください。また、このチャンネルではこれからアニメーター、イラストレーター、漫画家など絵を仕事にしたいと考えている人に向けて有益な情報を発信していますので、よかったらチャンネル登録と新着動画をいち早く見られるように通知設定の方もよろしくお願いいたします。今回の動画はライブ配信の切り抜き動画となります。音声が聞きづらい部分もあるかもしれませんがご了承ください。それではやっていきましょう。こういった圧倒的に模写がうまくなる2つのコツとはみたいな感じで動画を出したんですけど、そのコメントとしてですね、こんなコメントをいただきました。ヒデさんは模写をする際に表面的なディテールを見るんじゃなくて本質的に絵を見ないとうまくならないとおっしゃられていたと思うのですが、この動画のような模写の仕方は本質を見失っているのではないかと思います。空きスペースに合わせて線を引くよりも人体だとより自然な方に線を引くべきじゃないんですか。これだと模写がうまくなるだけの気がするのですが、と書いていただいたというか、こういうコメントをいただきましたが、言ってることは分からなくもないんですけど、物には順序がありますっていう話ですね。もちろん本質的な部分を捉えていかなきゃいけないんだけど、初心者の人がいきなりそれは無理だって。さすがにまず段階がある。何でもそうですけど、朝も手ぶれ補正ツールを使っていいのかどうかみたいな話しましたけど、自転車乗る時にまず補助輪つけて練習するみたいなもんなんで、使ったらいいじゃないかっていう話をしましたよね、朝。それと一緒でですね、模写をする時に描きたい対象物があってね、これどうやって模写したらいいのかな、ちょっと分かんないななんつってね、まずじゃあグリッドを描いて、ネガティブの形を見たりとか、この位置に何が来るのかっていうところをね、見て描くと、描きやすいですよって話をしたんですけど、これってね実はとっても大事というか基本の木なんですね。まず最初、初心者の人ね、要は経験がない人はやっぱ形を認識できるようになるってことがまず最初のステップだと思います。以前もちらっとご紹介しましたけど、デッサンなんかではこのグリッドを描くって基本なんですよね。グリッドを描くっていうことは形をうまく捉える基本であるということで、デッサングッズ、石膏デッサンなんかをやるときにこういったですね、デスケルって言って、ここ透明なんですよ。この部分って透明なアクリル板みたいな感じのものにですね、線が縦横に入っているもの、これを使ってですねデッサンをやるわけですね。初心者っていうか最初のうちは、最初のうちじゃなくてもデスケルを使ってデッサンをやる人は多分多いでしょう。なんでグリッドを取るって基本中の基本なんですよ。デッサンってもう昔から、何百年も前からね、アカデミックな美術の練習として用いられることなんで、絵が上手くなるためには
もうやっぱデッサンって結構必須だよねっていうか、美大の試験でもねやっぱ未だに石膏デッサンが試験として出るくらいなんで、画力のやっぱチェックには石膏デッサンが欠かせないという感じになっておりますよね。そんな石膏デッサンなんですけど、例えばですよ、どこのご家庭に行っても一家に1台ぐらいはこういったね、マルスの石膏像なんかがあると思いますけど、こういった石膏をデッサンする時にねまずこれを使うと、どうやって使うのかっていう話ですよね。こういうものを描くときにこんな感じでですね、こういう石膏像を、測るのに使うわけですね。どこのポイントに何が来てるのかというのをね見るわけなんですね。こういうのがやっぱ初心者のうちは基本、これはもう自転車の補助輪と同じようなもんですよ。だから先ほどのコメントに書いてあった模写をする際に表面的なディテールを見るんじゃなくて本質的な絵を見ないとうまくならないとおっしゃられてた、それはその通りなんですよ。ここまではいいとして、この動画のような模写の仕方、いわゆるデスケルもしくは、グリッド線を使ってということですね、本質を見失っているのではないかという部分ですね。と、空きスペースに合わせて線を引く、つまりこれどういうことかっていうと、このデスケルを使ってですね、この空きスペース、ネガティブの話ですね。このネガティブスペース、空きスペースに合わせて線を引くよりも人体だと自然な方に線を引くべきじゃないんですか。これだと模写が上手くなるだけな気がするのですが、ということですが、絵が上手くなるっていうことに対して、この辺はちょっと的外れかなと思います。絵が上手くなる基本はまずやっぱ第一に形がうまく取れるってことなんで、こういった順番がある、とにかく。デスケルを使ってですね、初心者の人は特になんですけど、形を認識できてない人が多いんですよ。結構このなんとなくでぼんやり描いちゃってる人が多いってことですね。なんで認識できるようになるためにはやっぱこういう風なデスケルを使って空間の形を自分の頭でこうなってるっていうことがまず認識できなきゃ形がうまく取れないんでね、そういう意味じゃ初心者の人がいきなり人体の構造とか踏まえて表面的なディテールにとらわれず、やるっていうのはもちろん本質なんですけど、それにしたって形が全く取れません、形を認識するってことが全くできてませんっていう人にはデッサンの基本であるグリッド、これはもう昔からアカデミックな練習として使われてきたものなんで、紙に対してどの位置に何が来ているかっていうのを確認するためにね、グリッドを使う、デスケールを使うということと、ネガティブスペースね、さっきも言いましたけど空間の形を見る、ね、空いてる空間の形がじゃあどうなってるのか、物の形じゃなくてね、とにかく形がまず取れるってことが重要になってくる。で軸を捉えるとか、ジェスチャーもそうですけど、あれはやっぱある程度形ができる人ですね。まずはとりあえず形を認識できた人が次にやるステップとして、ジェスチャーだったり、人間を描く上ではね、デッサンで言ったらちょっと話が変わってくるんですけど、立体、マス、量感みたいなものですね、質感など、まず形が取れるようになったらってことですね。表面的なシェイプ、表面の形ですねにとらわれず考える本質というか中身というか、立体であったり量感であったり質感みたいなものを考えることができるわけですね。なのでこの動画で紹介しているグリッド書きとかね、ネガティブのスペースを見るんだよって話している元の画像を投稿いただいた方はまだやっぱちょっと初心者の方なんで、まだちょっと書き慣れてない部分があるっぽかったんで、こういうスケールを使ってこういう風にね形を、見る、まずは認識する、どこにどういう部分が入ってるのかっていうのを認識するっていう作業をお勧めしたっていう経緯があるわけなんですよ。なのでそれができないことにはね、次のステップに進めないということで、段階があるんだよっていう話をちょっとさせていただきました。なのでね、決してこういう書き方が本質を見失ってるとか、これだと模写が上手くなるだけではないんですよ。グリッド書きとかネガティブスペースってデッサンの超基本なんで、この人はデッサンとか画力を上げるための練習について多分何も知らない人なんだろうなっていう印象なんで、ちょっとねその辺だけお話しさせていただきました。本質の練習はこっちなんだよっていうことだけね。もちろんそんなちょっとイラストを描きたいって思ってるだけだったらデッサンのこととか知らなくて当たり前だし、その上げ足取るつもりじゃないんですけど、
初心者の人はやっぱりグリッド、平面的にまず形が見れるってことがね、形が見れる、認識できるってことが重要だっていう話で、実はこの動画は基本的なお話なんですね。もう何百年も前から行われているアカデミックなデッサンの形の取り方、スケールを使ってグリッドを使って形を見る、そしてネガティブスペースを見るということを紹介させていただいた動画なんですっていうことだけちょっとお伝えしておきます。よろしくお願いいたします。ここで重要なお知らせ。ライブ配信で描いた絵をまとめた本、イラストスキルアップのための絵の練習ノートがブースにて発売中です。下書きと線画がセットになっていますので、手癖や迷い線、人物を描くときにどこにポイントを置いているのか、どこを省略しているのかなど、絵を描くときの参考に、ポーズ集としてポーズのアイデアの参考にも使える一冊となっていますので、興味がある方は概要欄のリンクをチェックしてみてください。また、ひでチャンネルオンラインサロンでは平日毎日日替わりで教材を使って解説しながら進める絵の講習会やイラスト添削など、絵が上手くなりたいと思っている人に向けていろいろなことを発信しています。コミュニティも充実していますので、もっと一緒に勉強したい方、お絵描き仲間が欲しい方はサロンの方もぜひご利用ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。